こんにちは、まやです。今日も毎日ですね。毎日。そう、毎日は覚えてますか？毎日は日本語で暑いという意味です。でも、大阪の毎日は最近、毎日だけじゃなくて、毎日な毎日です。毎日な毎日というのは、とっても暑いという意味です。はい。じゃあ、この言い方練習してみましょう。寒いは日本語で何ですか？はい。寒いはmalamigです。malamigですね。で、とてもじゃなくて、とっても寒いと言いたいなら、malamig というふうに言います。もう一回言います。malamig です。じゃあ、あと2つ練習しましょう。あと何があるかな？美味しい。はい、美味しい。美味しいはマサラって言いますね。マサラ。では、マサラはとってもマサラに変えましょう。となると、マサラです。はい、マサラで、最後、お腹が空いた。お腹が空いたっていうのは、グトンです。グトンなakoは、私はお腹が空いた。でも、お腹が空いただけだったら、グトンで OK です。で、とってもお腹が空いたっていうのは、フィリピン語でグトンになります。グトンです。でも、すべての形容詞はこういうふうに変えることができないんですよね。文法のことは後で説明しますので、また細かいことを今考えなくても大丈夫です。で、実は今日私は買い物に行ってきました。そうです。私は韓国にいるクヤにいろいろ送りたいなと思ったから買い物に行ってきました。私が買ったものをすべてフィリピン語で紹介したいので、メモとペンの準備して書きましょう。では始めます。最初に買ったのはこれです。ボールペンですね。日本語でボールペンで、フィリピン語ではボールペンです。ボールペン、英語と一緒なんですけど、スペルがちょっと違います。英語は BALLPEN ですが、日本語じゃなくて、フィリピン語では BOLPEN です。ここに書いてあります。BOLPEN。ボールペン。英語と同じ発音です。日本語忘れてます。はい。英語と同じ発音です。ボールペンです。とっても可愛いボールペンです。ジップラっていうボールペンですね。300円で買いました。こんな感じです。で、次に買ったのは、ボールペンがあったら、鉛筆もありますね。この鉛筆は、Amazon で買ったとは思うんですね。今週ぐらい。忘れました。こんな感じです。いや、これも、シャーペンだと言いますかね。日本語では。で、フィリピン語では、ラピスって言います。ラピスです。これは普通のラピスじゃなくてメカニカルペンシルだから、シャーペンのことだから英語のままで言います。メカニカルペンシルです。でも鉛筆はフィリピン語でラピスです。ラピスです。ラピス。こういうふうに使うんです。すごい。はい。で、次に買ったのはラピスがあれば消しゴムもありますね。間違えるときは。はい。ラピスはフィリピン語でパンボラ。間違えました。ラピスじゃなくて。消しゴムはフィリピン語でパンボラって言います。パンボラです。パンボラ。はい、これです。パンボラ。はい。パンボラの後は、これです。入れ物。フィリピン語で、どうやって言うのかな。多分英語と一緒ですね。私これのフィリピン語聞いたことないんですよ。
だから、これもペンシルケースって言います。ペンシルケース。鉛筆の入れ物。日本語でこれなんて言うんでしょうね。筆箱。これ、筆箱です。筆箱はペンシルケース。はい、ペンシルケース。で、次は、これですね。これは、日本語で、わかりません。でも、なんかハイライトするときに使うやつなんですけど、日本語でなんて言うでしょう。忘れました。これは、フィリピン語ではないとは思うんで、ハイライターって言います。英語のままです。ハイライター。ハイライター。ハイライター。で、次は、これですね。シャーペンの芯です。芯。英語ではレッドって言いますね。これは。で、フィリピン語では、レッドのままですね。でも、シャーペンの芯だったら、バラ。バラですね。銃のバラ。バラって日本語で何ですか？あ、玉。そうや、銃の玉。それと一緒ですね。ラピスの玉。だから、バラ、ナン、ラピス。バラ、ナン、ラピスって言います。バラは芯です。ラピスはこれです。で、ナンというのはノーです。ノー。鉛筆の芯。バラ、ナン、ラピス反対になってますね。で、次は、本も買いました。本はフィリピン語で2つの言い方があるんです。1つはスペイン語の言い方ですね。リブロって言います。リブロ。ここに書いてあります。リブロです。で、もう1つの言い方はアクラッです。アクラッ。これがフィリピン語ですね。アクラッです。どっちでも通じますので、どっちの方が分かりやすいですか？はい、私が買ったアクラットはこれです。私は夏目さんが本当に好きですね。我が輩は猫であるっていう本です。もう一回読みたいなと思って。前はこれ持ってたんですけど、どこにあるのかが知らなくて、わからなくて新しいの買いました。夏目さんがとても好きで、だいたい夏目さんの本読みました。心とかこれとか。で、次に買ったのはこのルースリーフですね。紙はフィリピン語でパペルと言います。パペル。そう、パペル。でもこれはもうノートブックになってますので、フィリピン語ではノートブックはクワデルノです。クワデルノ。でもクワデルノは多分あまり言わないとは思うんです。ノートブックのままで OK です。ノートブック。で、紙はパペルです。パペル。実は私はこのルースリーフ、フィリピンにいた時に見たことがなかったんですよ。多分ないかな？あるかな？もう知らないんです。だからなんか留学してきた時に中国語の授業の先生に宿題をルースリーフに書いてくださいねって言われて、で私はルースリーフって何ですかって全く知らなくて、で学校の売店に行ったらこれだと分かったんです。多分フィリピンではノートブックかイエローペーパー、多分日本人は知らないだろう。イエローペーパーとインターミジェットという紙を使うんです。後で写真を見せます。で、これはクワデルノ、ノートブックです。で、紙はパペルです。はい。で、次に買ったのはこれです。カバンですね。これもカバンって言いますね。カバンはフィリピン語でないとは思うんですね。聞いたことないです。カバンは英語のままで言ってもいいです。英語のバッグでいいです。英語のバッグ、カバンです。で、次はこれ日本語でノリです。ノリでフィリピン語ではパンディキット。リキットは春って意味です。だからパンディキット、貼るときに使うもの。パンディキット、のりですね。パンディキット。はい。で、次はこれです。これって何と言いますかね。書いてない。
ビニールケース。ソフトビニールケースです。でも私はこれをエンベロープって言います。はい、エンベロープはエンベロープのままでいいです。プラスティックエンベロープ。プラスティックのエンベロープ。プラスティックエンベロープですね。何回言うね、ロディ。はい。で、次は、多分これが最後だと思うんですけど、これは今日買ったものじゃないんですけど、これも紹介したくて紹介したいと思います。これですね。ハサミです。ハサミはフィリピン語でグンティンって言います。グンティンです。グンティン。はい。では、最初から復習しましょう。はい。これはノート。フィリピン語ではクアデルノかノートブックです。でもノートブックの方が使います。で、この中にある紙はフィリピン語でパペルです。パペル。Okay. いいですか？パペル。クアデルノ。はい。で、その次はハサミ。ハサミはグンティンです。グンティン。で、次は筆箱。筆箱は英語のペンシルケースを使います。ペンシルケースかペンケースどっちでも OK です。で、のり。のりはグルー。英語のグルーかパンディキッです。パンディキッ。パンディキッ。のりですね。消しゴム。消しゴムは黒板消しもこれも同じパンブラです。パンブラ。パンブラ。消すものって意味ですね。消し物。消すもの。消すもの。で、次。シャーペン。鉛筆。鉛筆はラピスです。ラピス。で、シャーペンはメカニカルペンシル。シャーペンという英語はないと思うんですね。多分和製英語です。いや、和製英語？和製英語。日本の英語ですね。はい。で、次は、シャーペンの芯。バラナンラピス。バラナンラピスです。で、これ、ペン。私の可愛いペン。これは、ボールペンです。ボールペン。同じボールペンです。はい。で、これは、ハイライターです。ハイライター。はい。ハイライター。で、本はリブロ、それともアクラット。リブロ、アクラット。私はリブロの方が使います。アクラットはあんまり使わないからですね。リブロの方がいいです。私にとってですね。はい。と、次は、これが最後かな。これですね。カバン。カバンはバッグです。はい。以上です。今日のレッスンはこれで終わります。では、また次のビデオで会いましょう。Salamat! Hanggang sa muli!